車の整備士発進します。スクラム版市内2キロのところで異音確認。同20秒整備士は目標オツの攻撃による活動停止。この状況に対する工場長のコメント。ブザマンね。もうあんたのせいでせっかくのデビュー戦がめちゃくちゃになったじゃない。何言ってんだよ、全然音が出ないんじゃないか。石田